この SX150 ですけども、残念ながらノイズ音源が入っておりません。そこでノイズを作る方法としてはですね、この電極棒の間にですね、ノイズをかましてしまうという強引な方法があります。ちょっと実験してみます。ここにあるのは、いわゆるラジオとか MD とか CD とかくっついた、まあ結構も古いものなんですけど、これで、こういうふうに、こういう、あ、感じですね。表示出なくなりました。さっきまで出てたんですけどね、なんだかわかんない。このメーカーのはですね、良心的で、まあ、4、5年経つと自動的にタイマーで故障するようになってて、まあ、買い替えなさいと、まあ、言っているということですね。まあ、そろそろこれ買い替えなければいけないというメーカーの指示が出ているわけですけれども、まあ、これでボリュームをガッと上げます。ちょっとうるさいんで、ちょっとあんまり上げませんけど。で、これでですね、ここにヘッドホンアウトあるんですけども、このヘッドホンアウトだとレベルが足りないんでですね、これにこのように、ヘッドホンアウトに、ジャック刺しまして、レベルを目いっぱい上げます。上がっているはずですが、こう、多分きっとここが10って出てるんだと思うんですけど、この素晴らしいタイマーのおかげで何もわかりません。で、これがですね、このぐにょぐにょぐにょといったですね、この、ユーロバック、これベリンガーですね、渋谷の某ロックオンカンパニーっていうところで叩き売りしてたんで、なんか買っといたんですけど、今になって役に立ちました。ここに送り込んでですね、レベルを目いっぱい、ガッとこの辺で持ち上げてます。で、ここを見ると分かるように、これ今、ノイズがザーッとなってるわけですよね。で、このアウトをですね、これもちょっと、なんか2本ケーブルが切ってますけど、ただ単に、2連にしてあるだけで、使ってるのは1本だけです。で、この、これですね、このオレンジの方のケーブル、これですね。これでですね、電極棒を触るんですね。そうすると、ノイズが入ります。これで、ちょっと今、また、友達がいないんで、片手でやってますが、ちょっと難しいんですけど、こういうふうに、電極棒と、このアウトプットのアース側ですね、これを、接触させます。で、この状態で、この、ジャックのですね、先っぽをこの電極に触れさせるわけですね。これつまり、CB の代わりにノイズで、雑音でもってコントロールしてるんですね。だから VCO、ここの中の VCO が雑音でピッチ変えてるんで、この電極触るリボンの位置によって、音色が微妙に変わります。ちょっと低くなりますよね。このビデオだとちょっとわかりにくいかもしれないですけど。で、これはですね、こっちのミキサーの方のレベル変えたりすると結構音色変わります。こういうふうに音量ゼロにしちゃうと VCO の音がそのまま鳴るわけですね。これ上げていくと、で VCO のピッチがノイズでぐちゃぐちゃにされていくのがわかると思います。で、この EQ いじっても結構ね、音質が変わります。ローをいじると、ミッドだと、ハイだと、ハイあんま変わんないですね。で、ミッドとかローをいじってやるとですね、このレベルとの兼ね合わせで、かなり断末魔なノイズのサウンドも出すことができます。まあ、これ使ってリズムセクションを作ることができます。こういうぐらいですよね。こういうふうにできます。ですからスネアとかハイハットもどきとかも作ることができるんですね。それでノイズの作成だったんですけども、これここのアウトプットから、まあ、うちの場合プロトゥールスでレコーディングしてるんですけども、このプロトゥールスに繋ぐとですね、なぜかノイズが乗っかっちゃって、多分アースの引き回しの問題だと思うんですけども、SX150 の音もなんか変なになるし、それから誤動作したりなんかいろんなこと起こっちゃうんでですね、しょうがないんで、禁断のカット改造をいたしましてですね、ここの部分ですね、ここ、どのぐらいアップになるかな。ここです。回路図を見ると確か C の16だったかな。まあ見ればわかるんですけど、VCF のインのところですね。ここをカットしました。
これこっち側とこっち側に1本ずつカッターナイフで線を入れてですね、それでその間のところのこのプリント基板をズズズっと剥がしていけば簡単に剥がれます。元に戻してくっつければまた元に戻りますけど、でここに強引にケーブルをつなげてですね、このケーブルの先とさっきのミキサーの後につないで、でレコーディングしました。でこうやっちゃうとですね、さっきのやつだとVCO のピッチが乗っかったんで、ノイズの音色いろいろ変えたりできたんですけども、今回の方法だとノイズの音色変えられないんでしょうがないんで、2種類の音色のノイズをミキサーで作っといて、それでこういう風に、まあ、サンプルしてこんな感じですね。こういう風に2回の録音をしてレコーディングしているとという作戦に出ました。